台風9号は薩摩川内市の南西およそ130キロを1時間におよそ35キロの速さで北東へ進んでいるものとみられます。台風9号は明日日本海へ進み、温帯低気圧に変わる見込みですが、この低気圧が発達するため、明日の日中は広い範囲で風が強まるでしょう。西日本は明日にかけて大雨や暴風、高波や高潮に警戒してください。